にちは。今日はですね、US 日産のタイタンを6インチリフトアップしたんで、ちょっとその辺のなんかこう交換した箇所とか作業内容をちょっと説明していきたいと思います。Wash me in the water.リフトアップするにあたってのメーカー取り付けした、うんうん、メーカーはね、ラフカントリーっていうアメリカのメーカーで、そうで、まあ、何種類かあるんだけど、今回は6インチリフトアップキットを使ってます。で、まあまあ細かな内容どんな感じなのかっていうと、この純正のメンバーがあるんだけど、ここにその下にもう一個社外品のこのラフカントリー、これラフカントリーの RC なんだけど、ラフカントリーのメンバーを一個くっつけて、でそいつにロアアームをつけて、要はそしたらロアアーム逆バンザイしなくて済むから、はいはいはい、でナックルも全部長いタイプに、専用品の長いタイプに交換して、でショックも長いタイプ、バネは一応純正をそのまま使用してるような感じかな。でまあスタビリンクとかも一応取り付け位置が微妙に変わってくるんで、スタビリンクも交換してるような感じです。交換箇所で言ったら、じゃあそんな、そう、大体まあメンバーダウンするためのメンバーとナックルと、でサスペンションでスタビリンクぐらいかな。これをやることによってアーム類が逆バンザイしなくてもリフトアップできるから、まあ乗り心地が良くなったりとか、あと無理してあげるとビーンってなるから、路面からの入力がこう斜めにかかるとやっぱボディにこうグッて入ってくるから、乗り心地が、そうそうそう、めちゃめちゃ良くなったりとか、そんな感じ。あとはまあ見た目もだいぶかっこよくない。見た目はそうだね全然かっこいいよね。純正品で言ったら全然、うん、そう、純正では6インチやから、まあまあまあ13、4センチぐらい上がってんじゃん、はいはい、だから結構インパクトは、そうありますでね。まあ今これまだノーマルなんだけど、これからここのアッパーアームを社外品の超かっこいいやつとかあるから、トータルカオスとかそこら辺から出てるやつ変えると、おまたかっこいいってなってくるかな。結構種類はあるんですか、そのメーカーっていうか、このリフトアップとか、うん、そうやね、リフトアップのメーカーキットのメーカーってことね、はい、そうです、うん、それはまあラフカントリーだったりとか、ファブテックっていうところだったり、うん、アイコンってところだったり、アイコンあったかな、まああと BDS とかその辺もあるかな。結構その、うん、それって何が違うとかあるんですか。まあ、キット内容結構そのメーカーによっても違ったりとか、デザインとかも変わったり、下のメンバーの形とかも、これは普通の鉄板曲げたような感じなんだけど、じゃなくてもっとこうアーチ状、端っぽくなってるやつだったりとか、いろいろメーカーによって個性が出てかっこよさが変わってくるから、まあその辺好みで何でもいいかなって感じかな。今6インチ上がってるじゃないですか、うんうん、これでなんか物足りひんなみたいな、ああなるほどね、なった場合ってなんかあるんですか。こっからまあボディリフトでもう3インチ、4インチ上げれる上がるんですね、上げれる上げる、それか、はい、そもそも一番初めに俺は6なんかじゃ満足できないんすよって言ってもらったら俺らも提案があるから、バレットプルーフっていうメーカーがあって、そこはもうそのキットつけるだけでとりあえず12インチ上がるからでっか、そうで12インチ上がると多分ね、俺の頭がこのミラーの下ぐらいに行くからで、そっからボディリフトしてもらったら全部で15インチぐらいは上げれるし、で、そのさっき言ってた、うん、どこでしたメーカー、バレットプルーフ、それは、うん、どこが上がるんですか。それも同じような感じ、一緒なんですか。メンバーの下げが幅がビヨーンってでかなって、そうで、ナックルもミヨーンってでかなってみたいななるほど、そう、あれはあれでかっこいいよマジで、インパクトすごそうっす。そうで、そっからその分でかいタイヤも履けるようになるから、そう、40インチとか42インチぐらい履けるんじゃねえかな41かな、うん、これ今タイヤ、これ今35インチ、まあ、これでも全然でかい方だけどね、そうそうそう、
そうそうそう。その上がる分、うん、まあそのフェンダーのアーチがもっと上に上がるからタイヤもっといけるよってことですよね。うん、ここ逃げてくれますよみたいな、はいはいはい。で、この辺りってやっぱどこか走破性というよりもタイヤをどれだけでかいのを履けるかみたいなところがあって。確かに。太くでかくみたいな。そう、太くてでかいのがかっこいい。確かに。そう。そういうところがあるから、まあできる限りみんな上げて、でかいやつを履かしてみたいな感じかな。ブロックタイヤでも結構種類ありますもんね、なんかパターンで。あるよ、うん、かっこいい悪いみたいな。かっこいい悪いもあるし、やっぱり日本はちょっと種類が少ないから。あ、そうなんですね。そうそう、アメリカとか行くとやっぱいろんな種類があって、もうそれを輸入して履くのも結構楽しみだし知ってる人が見たら、おすげえ入れとんなみたいな。タイヤは輸送費が高いから、そうだからみんな入れたくてもなかなか金額が高くなって入れられへんから、はいはい、ええー、の入れてますねって見えちゃうってなるわけよ。後ろは、はい、一応リーフの下に、まあこれもキットで全部入ってるんだけど、ここにブロックをかまして、車高この部分、この分だけ車高ノーマルから上げてるような感じかな。結構上がってますね。結構上がってる。なんだけどトラックだからさ、ベースが、はい、前よりか後ろの方がノーマルじゃ高いねんか。だからそのまま上げるとケツ上がりでかっこ悪いから、後ろはどっちかっていうと6インチよりかちょっと少なめ、15センチもなさそうでしょ。そうですね。そう、そんな感じでなってるんだよね。でショックはまあ長いタイプに交換されてるっていう感じで、見てこれ。これは何ですか。これ三連。そう、これはね、アメリカのホーンブラスターっていう、ホーン、トレインホーンって言って電車みたいな音がするホーンのメーカーなんだけど、なんか YouTube で見たことありますね。そうそう、ファーンって言う、ファーンって言うから、めちゃめちゃかっこいい。これ後でちょっと鳴らしてみようかな。ホーンブラスター、これ電車の汽車のマークになってるの分かる。そう、専用のエアータンクとコンプレッサーがこの中に入っててで専用のスイッチをつけてて爆音で鳴るっていう、なんとも無駄な装備。どういう時に使うんですかね、それは。もうやっぱテンション上がってる時だからハロウィン、今からハロウィン。ああ、ね、いいねいいね。おぴったりだと思うよ。すげー迷惑だと思うけどぴったりだと思う。それが後で、うん、後でちょっと鳴らしてみようかなと思います。ホーンブラスターですね。そやね、行こうか。行こうか。気合い入れなあかんな。間違いない。今ね、YouTube の動画を撮りに来ました。おおお、高橋さん、はい、おはようございます。おはようございます。お疲れ様です。お疲れっす。今、YouTube 撮ってるんすよ。俺いる？そこに、はい、いそれだけ？それだけのため？おい、あ、最高だったね。体力が本当に。良い子の皆さんは絶対に真似しないでくださいね。お願いします。てな感じで、はい、今日のはこのタイタンのリフトアップとホームブラスターの説明でした。いやあれはね、もう特殊な訓練皆さん受けてるから。そうそう、みんな特殊な訓練を受けてるからあれぐらいで済んでるけど、一般の方だったらあれじゃ済まないんで、ね、はい、いや、ぐれぐれも悪乗りはやめた方がいいと思います。で、まあうちね、はい、エアサスとかシャコタンばっかりなんだけど、こういうリフトアップとかそんなんも全然やってるので、うん、もしご用命あればいつでも問い合わせください。はい。はい。では次回の動画でまた会いましょう。